はい、皆さんこんにちは。今日はスノ AI でできた音楽、これをですね、プロとしてのテクニックでいろいろ編集する、そういう第2弾ですね。前にも一度編集というのはどうしたらいいかというのをやったんですけれども、もう少しですね、突き詰めてやっていきたいと思います。はい、今画面の方に出ているのはスタジオ1の中にスノ AI でできたトラックを彫り込んであります。これをどんな風な流れでやるか見ていただきましょう。まずは BPM を測るところからやりました。これは今スタジオ1の下の方にも出してるんですけれども、 66BPM、 こういう分析をしました。これは先日 BPM アナライザーというソフトをご紹介しました。もしこのことを知らない方はもう一度見直して使ってみてください。そして BPM66 ということが分かりましたら DAW の作業に行くわけですけれども、スラスラっと確認をします。先頭とイントロのところ、ここがちょっと入りがおかしいので直します。そして全体の中でどこを修正するか、どこが必要でどこは削るか、そんなようなことを調整していきます。そして次ですけれども、 UVR5 という音声を分離できる無料ソフト、これとですね、僕が持っている Acon Digital の Remix というソフト、これでやった時にいい部分と悪い部分がお互いにありますので、いいとこ取りというのをしました。そして次は4番目としまして、 OK がなんとなくチュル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 耳につく高音部分がありましたので、それをディエッサーをかけて修正をして、なるべく少なくしました。次はですね、歌詞にもう間違って発音しているところ、この歌詞の中には吉野という歌詞が、僕の地元の地名ですね、吉野を吉野と呼んでしまったので、もう直すしかないんですね。この直すのはシンセサイダー V の最新バージョンについた素晴らしいオーディオを MIDI に変換して、歌声まで全部持ってこれるという便利な機能を使って、声自身も変えてしまうということをします。そして曲の後ろがちょっと尻切れトンボなので、フェードアウトというふうにします。最後はどの音楽でもですが、マスタリングというのをやっていく、こんな流れで今日の説明はしていきたいと思っています。じゃあ一つ一つ見ていきましょう。まずは先頭とイントロのところとか一旦全部聞いてもらいますので、全部といっても途中は抜かしたりして聞いていただきますが、一応チェックしながらどこを直していくかというところを見たいと思います。ではスタジオ1ですけれども、今トラックがオンになっているのはこのトラックだけです。元のデータですので聞いていただきましょう。先頭のところにまず入りがおかしいところがありますので、皆さんそこを聞き逃さないようにして聞いてください。聞いてもらう前に歌詞を出しておきます。はい、こんな歌詞だということです。じゃあ聞いていただきましょう。静かに舞い降りるさ、桜の花びら君と見上げる夢のような空、咲き誇る景色に満たされ、心躍る生地屋の香り、桜舞うこの世界で君と共に歩きたい、手をつなぎ未来へと
愛を育てよう。春の光に照らされて君の笑顔が輝く。歩くたびに舞い散る桜の花の雨。心に刻むこの呼吸へ永遠に変わらない思い。吉野の道を君と歩む。桜の下で誓い合った約束。未来へ続くこの道を二人で歩む。君といる時間花びら舞う永遠の愛を誓おう。幸せへと導かれるように。先頭から最後までちょっとチェックをしていただきました。チェックの中で今右の歌詞の方ですね、ここを反転させている部分は歌詞はあったんだけれどもその AI は歌わなかった部分です。これ消しておきます。このような感じで歌ったわけです。そして最初の話にありました先頭とイントロというところ、ここを直していきます。先頭のところの入りがそもそもおかしいでしたね。ちょっとやってみましょう。おかしいというところはこの部分です。はい、静かにから始まるということと、いわゆるイントロがないということです。ですからこのトラックは一旦ミュートにします。そうしましてこの構成どうなっているかというと、ここは僕が使っているリミックスというソフトでボーカルを消してあります。こういうことですね。ボーカルとどっちみちドラムがないですのでこのように消しています。もう一つはここにディエッサーを入れてあるんですが、それは後からお話をします。次が UVR で作ったオケです。 UVR の話も先日からたくさんの人が僕の動画を見てくれていますので、そちらの方の動画も参考にしてください。はい、これが2つがオケです。そしてここにですね、イントロついてますよね。このイントロどうやったかというとですね、ここに間奏の終わりがあるんですね。23小節のところ、ここの部分を取りました。ちょっと手前から聞いていただきましょう。はい、この部分を取ってきて1小節前につけたんです。これでどんな風になったか聞いていただきましょう。イントロの追加と思ってください。はい、このように始まります。そして今度はボーカルですけれども、結論から言いまして UVR のボーカルの方がいい感じがしました。ちょっと UVR のボーカルをソロで聴いていただきましょう。静かに舞い降りる桜の花びら、君と見上げる夢のような空。はい、これが UVR です。そして
エイコンデジタルのリミックスです。静かに迷いるさ、桜の花びら君と見上げる夢のような空。はい、こんな感じです。聞いていただいて、いや僕はリミックスの方がいいとかいろいろあると思います。リミックスの方は残る部分が多いんです。ですからその部分が気になるというふうに僕は言っています。そしてこの何とも言えないチュルチュルとかいうのは直すんですが、でも今回はこのボーカルを使うんではありません。ですからこれはあまり気にしないでおけばいいということになります。じゃあ次ですね、2番目はどこが必要かというところを精査していくという話です。この辺にマーカーを僕はちょっと事前に付けさせていただきました。ここはコーラスのようなものが入っている場所なんですね。こっからここだけがまた欲しい部分なんです。で、この前半とそっから後ろはもう今のまま使おうという感じです。どう考えたかちょっと聞いてもらいましょう。一応今のところは全部オンにしておきます。といる時間、花火が舞う永遠の愛を誓おう、幸せと導かれるように。こんな感じなんですね。ですから皆さんも分かっていただいたように、欲しいところと欲しくないところがあるわけです。ですからちょっとこんな風にやりましょう。リミックスの方は UVR から撮ろうと思っていますので、こちらの方でですね、2つに複製をします。これで同じトラックができました。ここでですね、いらない部分を歯抜けにします。ガーというのだけがあるんです。ここで切ってしまいます。ここは切ってしまいます。そしてここも切ります。こういう状態ですね。そしてこれを一つにします。そうしまして、これにシンセサイダー V をかけていくということになります。ここにシンセサイダー V がありますので、これを持っていくんですけれども、削った部分とかを明確にするためにここで一旦バウンズをします。そうしまして、これを乗せます。乗せましたら、これを右クリックしまして、オーディオノートに変換というふうにします。そして、ピッチの補正、これもやっておきましょう。日本語でこのようにして確定を押します。はい。分析が終わりました。それではですね、これをちょっと確認していきましょう。最初から分かっているところはここですね。吉野っていうのを吉野と呼んだと思うんですが、ちょっと聞いてみましょう。余計なボーカルは消しておきます。静かに舞い踊り、景色
屋の香り、はい、吉屋の香りと歌っていますので、ここを変更しましょう。踊る吉野の香り、桜舞うこの世界で、君と共に歩きたい、手をつなぎ未来へと、照らされて君の笑顔が輝く、歩くたびに舞い散る桜の花の雨、心に刻む孤独消え、永遠に変わらない思い、吉野の道を君と歩む、桜の下で誓い合った約束、未来へ続くこの道を二人で歩む、君といる時間、幸せと導かれるように、歌詞の部分は細かいこととか音程がとか歌い方がといういわゆる調整というものはですね、今日は少し端折らせていただきます。本来はここからどんな風にするか、いわゆるシンセサイザー部位のテクニックの方になりますので、そちらの深いことは今までにも僕はたくさんのシンセサイザー部位の動画を作っていますので、まあそちらを参照してみてください。ではこれで、まあ、目的の部分はできましたが、気がついたと思いますがリバーブが全くないのでですね、馴染みというのがものすごく悪いでしたのでリバーブをつけましょう。リバーブはユニバーサルオーディオのリバーブを安い時に買いましたのでこれを使います。レクシコン224ですね。今回はボーカルプレート、これを選んでおきます。細かい設定はまあ今日は深く追求はしません。リバーブのかかり度合いだけをチェックしましょう。センドリバーブで送ります。そしてちょっと下げておきますね。じゃあ行きます。静かに舞い世のいる未来へと愛を育てよう。はい、そして皆さん気がつきませんでしたか、この間奏とか2番とかがちょっと
楽器がですね、寂しい。これが言えます。なぜかというと、この UVR を、OK、け、これちょっと分かりやすいように赤色にしておきますね。この桶のところを見たらほとんど演奏になっていません。ですからもちろんリミックスの桶もあまりピアノが出てこないということになります。これではちょっと寂しすぎます。ですから僕は方針を変更します。2番からは元のデータもそのまま使って、そして歌詞に大きな差がなかったですので、ユニドンをさせるつもりでですね、2番からは元の声も使うということに変更します。じゃあどうすればいいか、2番ここからだと思うんですが、ちょっと聞いてみましょう。春の光に、はい、ということなんで、こっからこの前の部分はシフト M、 このように前の部分を消しまして元データを活かせますから、ここから後ろはですね、音が重なるからですね、ボリューム感を気をつけないといけません。ちょっとここから聞いてみましょう。間奏手前から、未来へと愛を育てよう。はい、消しましたがここも活かしましょう。愛を育てよう。光に照らされて君の笑顔が輝く。歩くたびに舞い散る桜の花の雨。心に刻む孤独消え、永遠に変わらない思い。吉野の道を君と歩む。桜の下で誓い合った約束、未来へ続くこの道を二人で歩む。君といる時間、花びら舞う永遠の愛を誓おう。幸せと導かれるように、前後になりましたが、ここでですね、桶の方、これ桶だけ聞いていただきますね。はい、チュルチュル言ってますね。このチュルチュルを僕は取りたいんです。ですからこのチュルチュルを取るのにはディエッサーを使います。完璧にはいきませんが、先ほどより良くなったと思います。ディエッサーソフトですね。これで聞いてみましょう。はい、このソフトはディエッサーだけを聞くというようなこともできます。はい、この今聞こえている部分を取るわけです。
今残っているように思いますが、ここに歌が入ります。ですからこのぐらいでも軽減できればいいということになります。そしてフェードアウトですね。どれぐらいするかですけれども、ちょっと確認しましょう。はい、この拍ぐらいから小さくしていきましょう。はい、こんな感じですね。一緒くたに全部やってしまいます。聞いてみましょう。はい、こんな感じです。先頭も直しました。他忘れてるところないか。歌詞間違いは直すしかない。フェードアウト、あ、そうですね。そしてマスタリングです。今日はですね、ゲインステージングというのをしませんでした。 VU メーターで皆さんはちゃんとやってくださいね。僕も時間の都合上でやっていないだけで 100% 僕はやっていますので、皆さんもここだけは絶対に飛ばさないで VU メーターでゲインを揃えて、そうすると VST の特にアナログ系プラグインがですね、とっても効果よくうまく使えるというのもありますので、大事に考えてください。じゃあマスターですけれども、まあ今回は簡単にですね、プラグインアライアンスのマスタリングツールを使います。はい、 DX のマスターデスクプロ、これを使いますね。もう簡単にですね、プリセットもうまく使いましょう。マスターポップラウド、これぐらいでやりたいと思います。ちょっと聞きながらいじっていきます。静かに舞い踊る桜の花見や、君と見上げる夢のような空、咲き誇る景色君満たさね、心躍る吉野の香り、桜舞うこの世界で愛を育てよう。春の光に照らされて君の笑顔が輝く、歩くたびに舞い散る桜の花の雨、心に刻む孤独消え永遠に変わらない思い、吉野の道を君と歩む、桜の下で誓い合った約束、未来へ続くこの道を二人で歩む、君といる時間花びら舞う永遠の愛を誓おう、幸せと導かれるように、今何をしたかと言いますと、まずは音圧調整、そしてこの2番目のファンデーションというところで低音部分をちょっと上げ目にしました。
そうしまして、ここでトーン調整なんかをしまして、そしてイコライダーでかなり高い領域、ここですね、11キロぐらいのところをぐんと落としています。そうしまして、ディエッサーももう一度かけてですね、なんとなくまだまだチュルチュルするというようなところを直してみたりしてるわけです。まあ話せばいっぱい長くなるんですけれども、今回はその AI で作った音楽をいろいろ加工するというお話をしました。内容的にはこのような順番でですねお話をしたわけですけれども、皆さんも使えるところから使うようにされることがいいと思います。 AI には賛否論がとってもよく起こります。今 DTM を長く続けている方にとってはですね、 AI なんてそんなものなくても楽しくやってるよという方もたくさんおられることは分かっています。でも AI というのは必ず進化します。今それは興味がないということでやらない人、その人は進化しません。そして半年後、1年後、そうなるとものすごくノウハウに差ができる、これは確かなことです。今までの DAW もその前には MTR というような機械があって、いわゆる録音機として使っていた時代があります。そしてそれがドラムの打ち込みから始まってですね、どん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 文句を言いながらも進化してきて、今は文句の付けどころがないほどに皆さんが DTM でプラグインの音源を使ったりしてるわけです。最初は外部音源じゃないと使えないとか、そんなような時代が10年ちょっと前はあったわけですが、皆さん時代とともに変わってきてるんです。ですから AI ももちろんそのような形になることは時代が証明しています。ぜひこんな機会にですね、音楽がものすごく変わる2024年という年ですので、皆さん一緒に勉強していきましょう。今日は長い時間ご視聴ありがとうございました。またねー。